はい、こんばんは。今日はですね、急遽、ちょっと思い立ちまして、深夜の、雑談動画を、撮る運びとなりました。皆さんですね、ニュース等でもうご存知の方が、ほとんどであると思うんですが、去る、10月1日、土曜日にですね、元プロレスラーの、アントニオ猪木さんが、お亡くなりになりました。ちょっとね、そのことについていろいろもう語りたくてですね。ちょっと本題入る前に、なんでこういう時ってこう語りたがるんだろうというか。で、人ってこう SNS とか、こう YouTube にね、動画を上げる際に、なんでそういうのって上げるんだろうって。よく言われる、承認欲求であるとか、人からのね、リアクションが欲しいとか、っていうんで、それもね、一理あると思うんですが、これをね、猪木さんの訃報についてこう、喋る動画を上げる際に、なんでだろうなって一瞬こう考えて、辛い時ってあんまりね、言葉出てこないと思うんだけど、何かね、思うところがあったりとか、っていう時って、人ってこう、ね、誰かと話すとかでもなく、話して、話すのもいいんだけど、何かをこう、つぶやいたりすることによって、吐露することによって、気持ちがこう、少し静まるというか、冷静になれるというか、で、それね、気持ちをこう、吐露するだけだったら、自分の家のね、壁に向かってこう、一人でブツブツ話すだけでも、こと足りるとは思うんだけど、それはね、人間としてこう、健全な状態ではないと思うので、そういう時に人って、今のね、現代の、ツイッターであるとか、SNS 使って、つぶやくと。一方的に自分の気持ちをこう、つぶやく。それによって、それをね、見た人がこう、共感してくれたりとか、っていうんであれば、それはまたね、二次的な意味でこう、幸いかなっていうか、そうね。っていうことなのかなって思ったりもしました。で、本題に入るとですね、本当に喪失感が、半端じゃないなと。軽い言い回しになっちゃうけど。これね、週明けて、ね、今日は、今この動画撮ってるのは、10月1日、土曜日の深夜ということになります。日付変わってもう、ね、2日の日曜日になってるんだけど。で、普通にこう、土曜日挟んで、一日休みを置いて、で、職場の人とかね、仲間であったりとか、電話なり、直接話すときに、猪木さん亡くなったねって話になると思うんだけど、そういうときってこうね、自分もある程度の年齢なんで、気持ちをね、ちょっとこう、ごまかすというか、っていうところで、いやね、ショックですよね、みたいな、軽いノリでね、やり過ごすと思うんだけど、本当のね、そういうの抜きにして語ると、本当に、もう月並みな陳腐な言い方なんだけど、本当にショックで、悲しいですね。喪失感かな、やっぱり。ちっちゃい頃から見てきた、本当にスーパーヒーロー、自分にとってはもう、大スター、スーパーヒーローなんで、勇気も与えてもらったし、ね、なんていうのかな、そう、語り出したらキリがないんだけど、頭真っ白ですね。真っ白になった一日でしたね。いやー、そうね。猪木さんとね、並び称される、ジャイアント馬場さんが、今から20年以上か、もう経つか、22年前ぐらいになるのか、1999年の1月に亡くなったんで、その時は本当にね、寝耳に水というかですね、
まあ、まさかお亡くなりになるだろうっていう状況じゃないところで急にこう亡くなられたんで本当にショック。それもね本当に頭の中がこう一瞬で真っ白になるようなショックがあったんだけど、まあ、猪木さんはね、闘病を長い間ここ数年こうされてたんで、まあ、どこかでねなんかこう大丈夫かなっていう、ね、予感を感じつつ、ね、というふうに状況をこう見守っていたっていうと偉そうだけどね、状況だったんで、まあ、ある種の覚悟も感じながらしながらというところであるんだけど、やっぱり、ね、何度もこうピンチをこう乗り越えて、で窮地を脱して、ね、立ち直られていたんで、まあそうね、今回は、まあ、ついにフォールを、ね、許してしまったのかなと、病魔という、ね、強敵に対して、まあ、でも残念だけど、ね、あの猪木さんのこれまでの、ね、試合を見てきたものとしては、あの猪木さんの、ね、勝ち姿ももうね言うことないぐらいもう素晴らしかったんだけど、素晴らしいってね、本当単純な言い方だけど、もう本当心を揺り動かされたんだけど、猪木さんが負けた試合もね、本当に心をね何度も揺さぶられて、そこからの逆境の猪木っていうところに何度も励まされていたので、まあでも今回はねちょっと難敵すぎましたねっていう。でも本当にあのね98年の4月4日かな、引退試合、97年だったかな、ここを忘れちゃダメだよね、ね、引退されて、まあ、選手として引退されて、まあ、今回は、まあ、人生長いね航路の、引退というか終わりを告げられて、本当に心底、ほっとされてるんじゃないかなと思いますね。でね、語る上で本当にね、あの猪木さんの、あのこれまで、まあ、プロレスラーとしてどういう生き様というかね、どういう試合を送ってこられたか、そんなの語ってもね、もうね、そんなのね、そんなのってあのそこを軽視してるわけじゃなくて、もういくらでも詳しくね、あの情報なり、まあ、またね感想を述べてる方がいっぱいいらっしゃると思うんで、まあ、私が語るまでもないというかね、なんだけど、でね、私のね、まあ、猪木さんに対する、まあ、気持ちというのは、本当にあの偶然なんだけど、今、下総航空基地、鎌ヶ谷にある。で、そこのポタリング動画を、全6話でね、で、今2話が今日、アップされたはずなんですが、で、この第3話、パート3の中で、あの猪木さんが24時間テレビに出演された時の、感想を、私がちょっと語らせていただいてるんですが、そこでね結構もう語ってしまって、でね、まあ、語ってしまってって言ってももう語り尽くせないんだけど、そこで思いの丈をね結構述べていた。で、それが、月曜日10月3日の夜に、出ることになっています。はい。それも、まあ、ちょっとお時間ある方は、聞いていただきたいんですが、まあ、猪木さんね、あれだけ強かった方が、ね、病弱になって、こう、ちょっとね、見るも、ちょっと辛くなるような姿を見せ続けて、っていうのは、本当にね、その動画でも言ったんだけど、俺のね、そのこういう強かった、ね、自分の姿、みんな覚えてると思うけど、今こんなになっちまったよと。でもね、つって、でもそんな、こんな状況になってる俺でも、歯を食いしばってね、頑張ってるよと。なので、今辛い思いをね、されてる人、いっぱいいると思うんだけど、そういう人に対して気持ちが落ち込んでる方とかに対しても、で俺のね姿見てちょっとでもなんか思うところがあったら頑張ってよって、
もうちょっと頑張ってみようよっていうメッセージがね、込められてた気がするんですよ。で、最後まで体を張って、私たちにというか、その元気とは何かと、闘魂とは何かとっていうのを発信し続けてくれていた、くださっていたような、気がします。で、そんな猪木さんの、晩年のその姿を見て、現役時代の強かった時ではなく、晩年のそういう、ね、姿を見て改めて、自分は、本当に、猪木さんのファンになって、よかったなと本当に心から思います。そうね、それにつきますね。本当にこの人強い人だなって、まあ、賛否両論あるあったと思うのよ。あの、猪木さん嫌いなプロレスファンの人もいただろうし、でもね、あの政治家になった後もね、あのいろいろ揶揄されることも、多かったと思うんだけど、でもね、あの90年の湾岸戦争、中東のね、あのイラクの湾岸戦争あった時もね、あの議員になった、国会議員になったばかりの猪木に 何ができんだとっていう声が多かった中、イラクに、乗り込んでいって、で人質をみんな、日本人のね人質をみんな解放して日本に連れて帰ってきたっていう、そういうね側面もあったというところを、忘れないでいただきたいなと。で、議員ね、なって、最後の方、まあ、北朝鮮外交とかがあったんだけど、まあ、結局そこでもね、結果何もできなかったじゃないかっていう人も多かったけど、まあ、猪木さんの、まあ、そういうね過去の、実績というかのがあったので、猪木さんなりの何か賞賛があって動かれていたんだなと、じゃないかなって僕は思います。まあね、向こうの北朝鮮の情勢が変わって、キム、ね、ジョンイルかから、まあ、トップがキム・ジョンウンに変わって、まあ、そういうね状況が変わってしまったっていうのは猪木さんの誤算だったんじゃないかなと思うんだけど、まあ、いろいろね難しい問題もあったと思うんですが、いやでもう本当ね、ちょっと脱線したかな。なんかだから、まあ、格闘家、ね、プロレスラー、ね、だけじゃなく、まあ、国会議員だけじゃなく政治家、ね、だけじゃなく、まあ、人間として本当にね強くて、こうと決めたら、ね、火の中にでも飛び込んでいくようなそういう姿勢っていうのを本当にね何度も心を揺り動かされて、で自分なんかはね、見習ってなんていうのはもう口ではね簡単に言えるけど、まあ、見習えてなかったとは思うけど、でもね、辛いことがあっても、猪木があんなに頑張ってんだからっていう、本当にねこれはもうリアルに、大げさで言うんじゃなくてリアルに、何度もそういうふうに、自分は、助けてもらいました。はい、そうですね。だからまあ一つの本当にね、時代が終わってしまったんだなっていうのはつくづく、感じますね。そうね。で、自分ね、猪木さんの名言っていっぱいあるんだけど、自分がね好きな言葉の一つの中で、これはもう現役引退してから、リング上のなんかアピールで言った言葉だと思うんだけど、道はどんなに険しくとも、笑いながら進もうぜっていうで、そのこと、笑いながら歩こうぜかな。その言葉が本当にね、猪木さんのね、強さというか、それを象徴してるかなって。これはね、別に、レスラーとかそういうスポーツとか、ね、格闘技だけじゃなくて、ね、まあ、人生ね、本当に波乱万丈いろいろあると思うんだけど、人それぞれ、
でも、ね、そんな時こそ、ね、あえて笑って、強がりでもいいから、笑ってね、頑張ろうと。うん、前にね、進んでいこうっていう力強いメッセージ。僕は好きですね。そんなこんなでね、まあ明日、日曜日、休みなんですが、私はね、前、また別の動画でも話したんだけど、1988年8月8日、横浜文化体育館で行われた、チャンピオン、IWGP ヘビー級選手権試合、チャンピオン藤波辰巳対チャレンジャーアントニオ猪木という、この試合をね、もう一回まあ、60分フルタイムで、ドローになった、長い試合だったんだけど、これをね、もう一度見て、猪木さんの、現役時代の、強かった、ね、頃、そして、ね、今回、まあ、こういうことになってしまったのはもう本当に悲しいですが、最後まで、病魔と戦い続けた猪木さんのことを、しのぼうと、思います。はい、まあね、なんだろうね、本当に締めの言葉っていうのがね、こういう動画の場合ちょっと難しいんだけど、で私ね、今ね、ずいぶんぐるぐるだいぶ回り道して今帰宅のね、帰宅してるんだけど、これ全然家の近所でも何でもなくてですね、まあこれから、頭をシャキンとさせて、ね、家に、帰りたいと思います。はい、でね、まあ、動画の方は、ね、今その下宇佐航空基地の、動画、まあ、1日おきに更新してたんだけど、そのパート3の、動画は、本日って言ってもこれ時系列がちょっとバラバラになっちゃうんだけど、10月2日の日曜日の19時に配信することにして、で今この喋ってる動画はその翌日の、10月3日の月曜日かに、配信することにいたします。でその翌日に、下宇佐航空基地の、パート4第4話を、配信することにいたします。はい、ね、急遽こういう動画撮らせていただいて、またね、雑談にこうお付き合いいただくことになって、本当に心苦しいところであるんですが、急遽配信させていただきました。はい、お付き合いいただきましてありがとうございました。はい、それではまた、おやすみなさい。